にちは。リックス銀座店スタイリストの土田です。アシスタントの中野です。はい、今日は、夏にかっこよく決まる、ツヤ感アップバングルスというのを、アイロンなしで作っていきたいと思います。よろしくお願いします。オイルをつけていきます。大体2プッシュですね。はい、じゃあワックスをこちらのリップスのウェットブラストワックスを使っていきます。だいたい第一関節1個分ぐらいの分量します。手のひらによく伸ばし後ろからつけていきます。